始まりましたヤロッサ福井。ところで皆さん、この箸正しく使えますか？普段何気なく使っている箸ですが、正しい持ち方は、作法はと言われると、ちょっと悩んでしまいますよね。というわけで、今回のヤロッサ福井は箸の使い方などを教えてくれる箸和文化研究会の活動をお届けします。皆さん、今日は一緒に箸の正しい持ち方勉強しましょうね。お、何かこちらで準備されてるみたいですね。ちょっと覗いてみましょうか。こんにちは。すいません、お邪魔します。いらっしゃい。お、何か机の上にいろんなものが載ってますけれども、今回お邪魔したのは福井市宝永小学校。こちらで箸和文化研究会による箸知育教室が開かれます。ちょっと用意します。箸和文化研究会について会長の花山さんにお話をお聞きしました。この箸和文化研究会、名前からちょっとピンとこないんですが、どういうきっかけでまず立ち上げたんですか？もともと僕が20年以上前箸を持って歩いてたんです。そういったのがきっかけで、そういう集まりっていうんですかね、メンバーがだんだんこう増えまして、少しなんか活動的にできないかということで、2006年の9月に、じゃあこういう活動してみようということで立ち上がったのがきっかけです。一応ですね、橋を通して日本文化の素晴らしさを伝えるっていう会で、活動しています。3つのことをやってるんですけれども、1つ目がお箸を作る、そして2つ目がお箸についての講演活動みたいなことで、3つ目がお箸を正しく使いましょうということで、マナーも含めた指導をしてます。参加された人たちはどんな感想を持って帰られるんですかね？いや、もうね、子どもたちはやっぱりね、自分で作った箸っていうのが、そのね、作るっていうのが、やっぱり嬉しいっていうかね、やっぱり大事にしますしね、自分で作ったものっていうのは、それでやっぱ関心持ってもらって、お箸もちゃんと持てたいっていう感じになりますし、大人の人はまた大人の人で、自分の日頃ちゃんと持ててる人は持ててる人で、持てない人は持てない人で、自分もちゃんとしていくっていうのと、あと周りの人にね、自分が習ったことを伝えてもらうってことで、結構勉強になったって形で、喜んでもらってます。今目の前にお箸を置いてありますけれども、そうですね、ちょっと今持つのが怖いんですが、どうなんですかね。じゃあ私もちょっとこの後、お箸を実際に持ってみたり、そうですね、作ったり、してみてもよろしいでしょうかね？どうぞ一緒に楽しんでいきたいと思いますので、お願いします。ちゃんと持てるかな。じゃあやってみたいと思います。これね、青玉の木っていうのからできてます。だいたいね、70年ぐらい経った木を、橋になる前は何だったかわかるかな？ここにあるんだけど、本物がね、プロ野球選手のバットでした。この廃材からできてます。では私も実際に前箸作りに挑戦します。親指と人差し指の斜めのサイズをまず何センチか測るんです。この人綿の長さが15センチなので、ヤギちゃんの場合は大人の欄を見て 22.5 センチですね。切ってみたいと思います。引くときに力を入れるんだそうですよ。2本目はバッチリ早くできましたよ。はい、角張ってるのを丸くしてください、先を。これ結構やらないとダメじゃない？
見てください、どんだけ丸くしないといけないか。あ、だいぶ頑張ったね。これも綺麗になってるね。大丈夫だ。はい、OK です。はい、よっしゃどうでしょうか。綺麗ですね。ありがとうございます。ちょっと長い、ちょっと厳しくしてそうですね。集まるとこまで平たいとこじゃなかったんですよ。ちょっと少し削れば OK です。ここ、うん、この、この平たいところをね、もうちょっと削れば、はい、OK だそうです。左手で持って右手でグリグリやるとてっぺんの平らなところも丸くなるそうです。うん、頑張るぞ。グリグリやってきました。わー、OK だ。みんな色塗り真似しなくていいよ。 OK 出ました。では色塗りに入りたいと思います。これ2本同じように塗っていかなきゃいけないんで、この素材がプロ野球選手の折れたバットを使っているということなんで、ちょっとヤギちゃんお気に入りのチームカラーにしてみました。皆さんどうですか、できましたか。ヤギさんどうですか。あ、ちょっと色塗り重ねてる部分ありますか。もう一回重ね塗りを、ちゃんと重ね塗りを、そうそうそう、チェック細かい会長。いや、だって次ね、いつまた作れるか分かんないですからね。はい、あ、いいですね。いい感じ。楽しみに待ってヤギちゃんカラーで、ヤギちゃんカラーいい感じです。どうですか。はい、バッチリです。ありがとうございます。あとのこちらの方を持ち方を、持ち方をね、後で頑張ってください。はい、習いたいと思います。これで一旦橋作りは終了しました。この後一旦この橋を預けて、で家で洗っても、こうね、取れないようにコーティングされて1ヶ月半くらいしたら手元に届くそうですよ。箸作りの後は箸の公演です。箸を使うことは子どもたちの知能の発育にもよく、思考力、記憶力、注意力を増進させるそうですよ。上から。そして箸の正しい持ち方講習、皆さん真剣に持ち方を習っていましたよ。終了後、記念撮影をしました。ヤギちゃんも一緒に入らせてもらいましたよ。みんないい表情してますね。では改めまして、正しい箸の持ち方習ってみたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。先ほどちょっとね、ちょっと聞いたんで、はい、守ってみますけど、はい、どうでしょうか。なんか力が入ってるような感じですね。お箸はともかく力を抜く、あ、はい、入れないっていうのが一番のコツですね。はい、はい、力を抜く、はい、軽く持つ、そうですね、はい、じゃあ先ほどもやりましたけどやってみますか、はい、じゃあまず1本からいきますかね、はい、1本を持ちますよね、はいはい、そして、手首を動かさず3本の指だけでこう、はい、まっすぐ数字の1を天井から床まで書きます。そうですね、天井ですね、天井から、はい、床ですね、床ですね、はい、そうですね、はい、はい、力を抜くと一番下まで床まで行きます。そしてこう、中指をで蹴り上げるような感じですね。でもだいぶ軽やかな感じになりましたね。はい、あの親指の腹のところでなんかコロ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 っていう感じが、軽い感じがいたしますね。でこれができたら、もうお箸使いは ほぼ大丈夫です。もう一本の箸を取りますね、はい、そして親指の付け根のところにしっかり入れて、はい、しっかり固定します。そして薬指の爪の付け根、
小指爪の付け根で、はい、付け根ですね、はい、で小指は薬指を支える、はい、そしてこう上の端とこうバランスこう三角のくちばしになるような感じにちょっとセットして、はい、あとこうここに先端持っていただくとすごく分かりやすいかも分からないですね。あ、こうね。そう、うん、その軽やかにいくんですね。ちゃんと付け根のところに置いててくださいね。あ、ここね、はい、下の端ですね。これちょっと持ってみてください。これを、ええ、あ、全然動かない全然動かない。このくらいしっかり親指の付け根のところでしっかり固定されてます。あ、すぐ抜けちゃいますね、うん、でここをしっかり固定して下のお箸は動かさないですね。上のお箸しか動かしませんから。下は力入れるのと固定は違うんですね。ちょっと違いますね。どうやってこれが動かない、ね、親指はしっかりここ、そうですね、1ですね、はいはい、1で、で力入ちょっと力入ってますね、力入れない感じでこう、でここ動かさないんですね。動かさないです。下のお箸は動かさないです。はい、じゃあ無駄な力を入れないために輪ゴムをかけてみますね、はいはい、上のところ上をの端のところに、まあ、第一関節ですね、はい、真ん中指の第一関節、はい、そして下の薬指と小指をまとめてしまいます、はい、それともう一つあるんですけど、もう一つ、ね、はい、親指とこの固定するんですね。あ、ここがね、さっき言ってたように動かないように、はいはい、はい、でそれでこうちょっとやってみてください。あ、さっきより力は入れなくても、はい、簡単にというか、簡単に、はい、さっきよりなりますもんね。なりますよね。でこれでほとんどの方がお箸は持てるようになります。いかがですか、輪ゴムつけられて動かしやすくなりました、ね、軽く、はい、きますよね、はい、お箸って本当にお箸使いは力を入れない抜くっていうのが一番のコツですかね。バッチリですかね。大丈夫です、はい、よかった、はい、じゃあ先ほどもやりましたけれども、簡単な ご家庭でのお食事の時のお作法を覚えて帰っていただけたら、はい、よろしくお願いします、はい、じゃあまずこうですね、いただきます。いただきます。でお箸を上から取りますね。お箸を上から取って受けます、はい、でそのまま離さないで下に行きます。あ、離しちゃいけないんですね、はいはい、そしてまあ、ご自宅だからね、お茶碗、ご飯茶碗は片手で取りましょう、はいはい、片手で取ってでご飯を食べますね。いただきますね、はい、でお茶碗を置きます、はい、そしてお箸はこうまた添えて添えて、はい、このままスーッとこう滑らせてで置きます。なんかやっぱ美しいですよね。ご飯ですね、はい、あ、お椀はまた変わるんですね、はい、はい、でお汁のものですね、はい、お吸い物、お味噌汁、お椀は両手で持ちましょう、はい、そして片手で持ち直します、はい、そしてお箸を取る、やはり上から、はい、でまあ、私は中指でやってます。中指のところに口先分だけ出しますね。こうね、はい、はい、そしてそのまま滑らします。また同じように、はい、そして中のお豆腐をいただきますね、はい、で三つ葉もありますね。葉もあります。はい、他何かありますか、ね、またお汁をせっかくなのでこう真ん中のところにちょっと預けます、はいはい、そしてお汁を、あ、こうですね、お汁をいただくときは、はい、お箸をこう、はい、置いて、はい、はい、そしてまたこうまたそうですね、お豆腐をいただいて三つ葉をいただいていただきますね。でまたお汁を最後いただいていただきました、はい、そしてこのままスーッと滑らせて上に持ってきますね。そして置きます。そして両手で持って置きます。まあ、指をちょっとこう、そうですね、揃えた方がいいかもわからないですね。そうですね、開かない方がいいですね、はい、正式にはね、ご飯茶碗も両手なんですけども、はい、まあ、ご自宅だったら片手でもいいのかなっていうふうに私は、お茶碗の方は、はい、うん、でも汁物は両手でこうした方が美しいですよね。なるほどね、はい、やっぱりお食事のマナーっていうのは
自分じゃないんですよね。一緒にお食事をする人が気持ちよく食事ができるためのものなんですよ。隣でガーってこうなガサツな食べ方をしてるとやっぱり気分が良くない。はい、だからよくね結構大きくなった子とかは別に誰の迷惑かけてるわけでもないって言うんですけども、はい、それは迷惑なんです。あ、そういうことですね。だからきちっと言ってあげないと一緒に食事をする人が気持ちよく食べるためにちゃんとお食事の作法って言いますか、それは自分のためじゃなくて人のためなんです。ということは私みたいな仕事をしていると、うん、カメラの前で食べるということがありますので、うんうん、まあ、そのテレビを見てる人が気持ちよくなるように食べないといけないということですね。そうですね、はい、これでこれからの食レポはバッチリ美しく食べたいと思います。ありがとうございます。お願いいたします。では会のメンバーの方にお話を聞いてみましょう。この会にいつ頃から参加されてるんですか？3年ほど前になると思うんですけど、私自身は若狭の方、大井町から今日は来てるんですけど、あちらの方は若狭塗りっていうのが歴史的な伝統文化としてありますけど、ありますよね、はい、自分自身はそのお箸の使い方もちゃんと持てるっていう自信もありませんでしたし、歴史も知らなかったのでもうちょっと勉強したいなっていうことで入りました。こちらの教室に来られるお子さんがめきめきというか、最初はちゃんと持てなかったのが終わる時にはちゃんと持ててたりとかっていう、そういった姿見れるのはすごく楽しいなと思います。いつ頃からこちらの会参加されてるんですか？この会ができた時からですね、はい、初期メンバーの方ですね。そうですね、はい、そうです。どういう思いで活動されてます？箸ってやっぱり素晴らしい文化なんですよね。でそれから見える日本文化の素晴らしさっていうのをたくさん気がついたんですね。でその結果ですけども、皆さんがやっぱり日本人とかですね、日本国として誇りを持てるような子どもたちになってくれると、もっとこれから日本が良くなるんじゃないかと思って、こういう会に参加して活動しています。実は子どもを通して親に教えてる感じなんですよ。で基本的に箸使いって家の中で伝わっていくものなので、そうですね、親から子につながる一つのその技術とか知識としてですね、それが伝わっていく、世代を超えて伝わるというところに大きな意味があると思うんですね。親子間のコミュニケーションも取れていくということですかね。はい、大事なものを子どもに残していくって、一つの形のないものですけど、ちゃんとした箸使いを世代をつないでいくっていうと、その子どもが孫に孫にひ孫にこうつながりますよね。そういうのを一応狙ってるんですよ。大きな意義のある活動だと思います。そうですね、これからも日本の文化伝えていってあげてください。そうですね、はい、また皆さんの協力があればどんどん広がっていきたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございました。さあ私も正しい箸の持ち方習ってきましたけど、どうでしょうかね会長まだぎこちないですけども、まあ、八木さんの感じですと、はい、毎日意識して半年ぐらい頑張っていただければ、きちんと持てるようになりますかね。はいはい、大丈夫です。今日から毎日正しい箸の持ち方で食事をしていきたいと思います、はい、さて花山会長、はい、今後会としてどのような活動をしていきたいなと思ってらっしゃいますか？まあ、とにかくうちに参加していただいた方が覚えていただいたその箸の持ち方をやっぱり発信していってもらえれたらと思ってます。僕たちの活動がね、はい、特に必要ないというのがね、一番の僕たちの会の始まりですので、そういう形で広がりを見せてい、ってほしいなと思います。これからもね、はい、お箸の使い方を通じて日本文化を発信し続けていってください。はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。今回は箸和文化研究会の活動の様子をお送りしました。参加してみて箸の素晴らしさ、そして奥の深さを感じました。日本の文化の一つである箸、これからも正しく美しく使っていきたいですね。それでは皆さん、これからも正しい箸の使い方をやろっさ福井。